ゃこんにちは。はい。はい。豊さん。はい。今日も3連戦を振り返るですが、なんか早い気がします。早いなぁ。で、なんか今週っていうか、この3連戦は季節の変わり目を感じるというかさ、あったかい日もあれば、まあ、雨が降る日もあるということでね。もうなんか10度以上どころではないような気温差もあったりしますよね。寒暖差がね、もうすごいよなぁ。だからまあ、こういうことが意外に影響を及ぼしたというね。ね、まあなんか例えば天候、まあ、天候ももちろんそうだし、それに伴って、なんか体調とかね、まあそういうこともあったし、今日もカンバヤちいちゃん、この前偉い。何？ね、尻尾つけたの分かったやつがいた。結構皆さん気づいてくださった。素晴らしい。ね、しかもなんか尻尾が虎の島だとかいうところまで見てくださる人もいて、まあ、今回もちょっと付け加えてだから、まあね、分かる人分かりやすいですけどね。はいはい、はい、それではいきます。はい、セ・リーグからです。はいはい、ということで、はい、今回はちょっと試合が中止になったチームは、まあ、ここは1試合、ね、中止だったね。もともとここはね、そうです、そこはもともと2試合の予定で、はい、で DeNA と A とヤクルトは1試合なくなったので2試合、はいはい、3試合やった阪神が2勝1敗で勝ち越し、はい、で、ジャイアンツが2連勝の勝ち越し、はい、で、DeNA が1勝で、1分けで、ヤクルトは、負けだけでちょっと勝つことができなかったというようなことですかね。はい、はいはい、ということで、阪神広島から、はい、ね、青柳大竹才木、うん、ね、阪神の方、広島は玉村森下アンダーソン、はい、ね、で1試合目、ね、広島がスタメン全員左を並べたという、うん、まあ青柳対策だよね、ね、これが見事にはまり、初回11人の攻撃で5安打5得点、はい、まあ、攻略をしていくんだよね、うん、で7失点ということで。青柳投手ね、ねえ、だからまあちょっとやっぱ青柳がちょっとね調子が出ないなというのと、うん、ただ広島の打線というのがね、まあ、襲いかかるということで、うん、まあ、非常に見応えはあったんだけども、はい、でも阪神も黙っちゃいない、はい、一時期7対7に追いつくというね、5回でね、そうだよね、はい、でクリーンアップがホームランを打つというね、うん、ノイジーがホームランを打ち、大山がスリーランを打ち、佐藤が打つというね、うん、まあだから、まあ、打線の好調なんだけど、はい、やっぱりエース青柳が、まあ、ああいう失点の仕方をするとね、まあ、結局10対7で負けるんだけどもさ、うん、ちょっと持ちこたえられなかったね、はい、はい、まあ、この中で西純也がね、うん、先発をずっとやってたんだけども、ね、まあ、中継ぎに回るということで、うん、まあ、登板したんだけど1失点ということでね、うん、まあ、西純也の状態とやっぱ青柳なんといってもね、うん、まあ、二軍降格にはなったけども、はい、まあ、いい調整をして上がってきてほしいなっていうふうに思うよね、うんうん、はい、やっぱこの西投手、西純也投手、うん、先発から中継ぎにっていうような転向、うん、まあ、逆もよくありますけど、はいはい、だいぶやっぱり様子が違うというか、まあまあ、投げにくさがあったりするんですか。まあでもね、彼はもともと力のあるボールを投げるから、うん、まあ、1回限定ということで出力を上げて投げるとね、うん、まあ、かなり抑えていくとは思うけどね、うん、うん、だから、まあ、そこら辺のその状態っていうのを早く掴んでほしいなと思うのと、うん、やっぱ青柳がね、やっぱりもうきっちり昨年みたいに投げられるとさ、うん、やっぱ阪神はより盤石になってくるからね、うんうん、まあ、青柳次第ということもあるけども、はい、まあ、2軍に行ってね、いい調整をしてほしいと思うよね、はい、はい、で2試合目、はい、大竹森下、うん、1-0 で阪神、はい、ね、この試合もいろいろね駆け引きあったんだ。 0-0 でね、うん、7回広島の攻撃でチャンスもらったんだよね、はい、チャンスもらったっていうか作ったんだよね、うん、でピッチャー森下のとこ回ってくんのよ、はい、でここでどうするかなと思うのね、うん、で代打を送らずに森下がセカンドゴロで倒れるんだけどもさ、はい、賛否あって、うん、ここでやっぱ代打だろうと、うん、まあビジターで行ってるしね、うん、っていう声もあれば、いや森下にかけてあれで敗れたんだからしょうがないっていう人もいるし、まあ森下以上のピッチャーがやっぱりいないということだよね、ブルペンに。なるほど、うん、それとあと前日にね、まあ、ピッチャーもずっと使ってきてるんだよね、うん、だから森下にかけたっていう、だからまあかけて負けたんだったらもうしょうがないかなというね、うん、まあそういう感じもするし、うん、その1点は9回の裏、はい、ね、佐藤がチャンスを作り、あ、大山が作り、ね、
森下、はい、あの1軍あ2軍から阪神のね、そう、うん、阪神の森下、はい、1軍に上がってきて、うん、即スタメン、はい、ね、レフト前でサヨナラと初球を見事に叩いたというね、あの非常にそこもノーヒットで来てたんだけど、はい、これ2軍でね森下とやってんだって、森下同士が、あ、ね、ちょっと紛らわしいですけどね、で、うん、でいい結果を残してたらしいから、はい、それを岡田監督は信じたというね、なるほど、まあ、そういう話も聞いてるけど、まあ、だけど非常にあの思いっきりよくやっぱ運を持ってる子かなっていうふうには思うし、はい、ただ非常にいい当たりだったんだけど、うん、広島の外野手がもう少し前でも良かったんじゃないかと思ってね、サヨナラの場面だったし、確かに阪神の森下力あるけどもね、はい、まあ、だけどもうちょっと前でも良かったかなっていうような、うん、まあ、そんな感じがした。うん、でもこの試合はね、新井監督にとってすごく難しかったと思うよね、うん、森下ピッチャーのピッチャーの森下にも勝たしてやりたいし、はい、だからもう相当悩んだと思うよ。悩んだ挙句指揮官が下した決断だから、うん、これはもうしょうがないよね、うん、それと阪神の大竹、はい、よく投げるね、やっぱりね、0点ね、きっちり自分の仕事をするね、うん、まあ、それとこの系統で目立ったのが大竹が降りてから、はい、岩貞岩崎っていうのを使ってるんだよね、うんうん、でこの系統って左が先発して、うん、中継ぎの左っていうのは結構珍しいんだけどもさ、はい、これなぜ左を使ったかっていうのは、うん、岡田監督がやっぱ松山を警戒してるという代打の、うん、だから左を使ったんじゃないかなっていうね、うん、まあそんな感じがしましたよ、はい、うん、まあ、警戒だいぶしてるなと思って ね、で3戦目、はい、佐伯アンダーソン4対1で阪神、うん、ね、佐伯が2勝目よかったね、佐伯も上がってきてね、はい、6回3分の2、103球5安打1失点という、うん、はい、ね、この中で梅野が2安打3打点、うん、やっと梅ちゃん上がってきたぜみたいな、うん、まあ、これは里輝がねチャンスを広げてチャンスを作り、うん、梅ちゃんに任したという ね、で梅ちゃんがその期待に応えたという、うん、だからやっと、梅野らしい、うん、活躍ができてきたかなというね、うん、そんな感じがするし2安打3打点ですね。そうね、うん、で阪神3連戦を見てると、はい、やっぱ安定感あるなっていうふうに、打ち合いになったら打ち合いで打ち返すし、うん、まあ、投手戦になったら投手で必死に頑張るし、うん、だから非常に安定感を感じる戦い方をができたんじゃないかなっていうようなね、うん、まあ、そういう3連戦でした。なんか3試合ともこう違った形のね試合だった ね、 ねですね、1試合目は点の点がすごく入り両方で ね、 ただね1試合目の時にね、やっぱエラーがちょっと重なった時があったんだ、うんうんうん、だからまあこれはあの控えの選手がねちょっとエラーをしちゃったんだけども、はい、うん、ちょっとエラーが目立つようにはなってきたかなっていう感じですよね。なるほど、3試合目もね両チームエラーがちょっと出てるんだよね。そうなんだよ、で中野にもエラーが出始めてるし、そうですね、まあ疲れかなっていうふうには思うけど、阪神はちょっと毎試合エラーが出てるような、そうだよ ね、 ですね、うん、だからもう一度ね、うん、あのリフレッシュして、まあそこら辺をね、きっちりやれるように、そこから取りこぼしがないようにしとかないと ね、 ね、せっかくいい状態で来てるからね、はい、はいはい、続いて、はい、ジャイアンツ対中日、はい、グリフィン、うん、松井颯知らないでしょ多分、ね、出て、ね、出てみは、お、誰だろうっていう人も、まあ後で説明するけどね、はい、で中日は小笠原、高橋宏斗、うん、はい、ね、エース2枚は右左を持ってきた、うん、ね、中日はね、はい、で連敗中、連敗止めないとね、うん、で1試合目6対2巨人、はい、エラーで先制点をもらうという、うん、で途中大城がプロの初ホーム、初の満塁ホームランで、まあ、勝負を決め、はい、グリフィンが4勝目、吉川3安打、うん、まあ、伊勢国初の鈴木1安打も2三振で抑えるという、もう早速の登板でしたね、でデビューするというね、鈴木光也投手、そう、はい、で中川とともに抑えるというね、うん、まあ中日の方がまたエラーでね、まあ、失点をするという、うん、まあ、そういう場面もあったし、まあ、ちょっと状態が悪いかなって、チーム上の状態がね、うん、悪いかなと思うけども、まあ、巨人の方は非常にこう乗ってきたね、はい、やっぱこう固定で戦えるようになってきてるし、その先取点をもらう場面も、はい、大城が出て秋広が1・2塁間を抜いて、
大城の激走初めて見たけど、初めてでもないか一三塁を作るんだよ、はい、それからやっぱなんていうの、内野ゴロの間に1点を取る、まあエラーの間にだけども1点を取るチャンスを広げてるというね、うん、だからそういうこともできてきてるし、だいぶこう固定になってきてるんだよね、うん、だから固定で戦えるっていうのはすごく、なんていうんだろう、チームの状態、選手の状態が良くなってきてるっていうことだから、うん、まあこれも上がってくるだろうなと思って、うん、で2試合目、はい、松井颯、うん、高橋宏斗、はい、いやー今日乗り切れるかなって、連勝中だったのにって、うん、思いました、はい、すいません松井さん松井投手ね、松井投手で、はい、育成ドラフト、まあルーキーなんだけども、うん、初登板初勝利、これセリーグ記録らしいね、セリーグでは初めて、初めてだね、ですね、はい、まあ、両リーグでは2人目ということで、はい、で高橋宏斗に投げ勝つというね、うん、それを援護をしたのがウォーカーと岡本のホームランというね、うん、ただ3回までパーフェクト、まあストレート、スライダー、フォークとか、うん、5回を投げて68球2安打0点という、もう見事なまでの、うん、まあ、ピッチングをしたけども、はい、これね見ててね、まあ、確かにまっすぐ力ある、うんうん、力あるし、未知数な感じでしたか、豊さんの中では。こういや見たことなかったしさ、うんうんうん、本当松井って初めて顔見るぐらいの感じだったから、うんうん、大丈夫なのかなとか思ってて、うんうん、おそらくまっすぐ力ある、うん、それとね特徴的だったのがスライダー、これはね普通のスライダーとはちょっと違う感じがした。スライダーってさ、やっぱこう初速と終速を比べると、うん、やっぱ曲がる球だけにこうやっぱり遅くなるのを感じるでしょ、うんうん、曲がってから速い感じがしたんだよ、映像を見る限りでは。なんですかね、だから曲がりが鋭いんだろうね、だから回転数なのかもわからないけども、うん、だからこのスライダーは非常に特徴的で、面白いピッチャー出てきたなと思ったよ。曲がるのに速度が変わらないってなるとなかなか打てないですよね。あ、だからテレビで見るとカッカッと曲がってる感じがする、うん、普通のスライダーってずるっと曲がる感じがするんだけど、うん、松井のスライダーっていうのは切れよく曲がってるね、うん、だから非常になんかあいいピッチャーだなって、これはなんか思うのは、うん、一勝では収まらないかなっていう、一勝では収まらない、いやだから昨年はね、うん、初勝利の若手投手が多かったのよ巨人には、はい、あ、そうですね、でも後々続かなかったのよね、うん、でもこの松井っていうのは続く可能性が強いね、うん、やっぱ特徴のあるボールを持ってるわ。なるほど、うん、あの柳に投球フォームが似てるね。ああなるほど、中日 のね、はい、で柳は勝ってないんだけど、初めて投げて初めて勝ったという松井はね、本当ね、こういうのもやっぱ巡り合わせもありますね。そうだね、5対2で勝ったというね、うん、また投げた相手は高橋投手というね、そう、うん、WBC メンバーだからね、うん、ただ中日はね、まあ、7回だったかな、サイミス、はい、っていうのがあったんだけど、うん、やっぱこうなんで守備についてもエラーがミスがあるしさ、うん、もうちょっとやっぱミスをなくさないとね、まずはね、はい、だから連敗が止まらないというね、うん、高橋宏斗で止まるかなと思ったら止まらなかったという、はい、で巨人は5連勝、うん、で広島が負けたために3位浮上したというね、ね、うん、貯金1かな、はい、今ね貯金1を作ったという、どこですか、巨人が、はい、そうです ね、うん、昨日終わりになって今日貯金1を作ったというね、はいはい、3位浮上ですね。そうだね、うん、はい、巨人が乗ってきました。はい、ね、はい、最後 DeNA 対スワローズ、うん、ね、ここはあの1試合雨で流れてるね。そうですね、はい、でガゼルマン今永、ピーターズ小川、はい、ね、1試合目関根のタイムリーで突き放すというね、うん、同点からね、まあヤクルトの方も粘り強くはやってんだけどさ、うん、やっぱ追加点とかそういうところが取れないんだよね、うん、点を取ったらそのまままたずっとゼロ更新をするというね、うん、でこの試合で3つの四球があったんだよ、はい、で稽古試合になる一触即発、うん、ね、まあそういう感じになったんだけど、はい、デッドボールですね。そう、うん、まあ確かに分かるんだよ、うん、牧が当てられ、佐野が当てられ、宮崎が当てられる、うん、この3人いなくなったら DeNA 終わっちゃう、ね、うん、それはね、宮崎は最後怒るんだけど、で宮崎はスライダーが当たってんのね、抜けスライダーが、うん、でね、本当だったら怒らないのよ、はい、宮崎なんか、うん、絶対に、うん、スライダーだし、
狙ってないのは全然わかるし、うん、で狙ってや投げるようなやつはいないしね。でもなぜ起こったかというと、やっぱ主力にこれだけ当てられるとさ、やっぱ黙ってたら舐められるんだよね。だから一応やっぱり言っとかないとさ、うん、だから宮崎の気持ちはすごく分かったこの時、うん、まあヤクルトもね決してね、うん、わざとじゃないから、うん、あれだけども、やっぱこの主力の3つっていうのはさ、ちょっと厳しいよね。そうですよね、うん、まあ怪我なんかになるともう大変なことになりますよね。で5対3で DeNA が勝つんだけど、内山がね、うん、3試合連続のホームランって、はい、もう絶好調なんだよね、はい、ただし村上が3三振という、うん、絶不調というね。だからやっぱりこうヤクルトっていうのは他はこう流れて打つような感じはするんだけど、うん、やっぱ村上が打たないと盛り上がらないというのがよくわかるよね。ね、はい、そうですね。これは何か原因があるんでしょうか。まあ、原因は心じゃないの、もう。うん、まあいろいろやっぱ悩みもあるだろうし、うん、やっぱ三冠王という昨年ね金字塔を打ち立てた、うん、その成績にプレッシャーを感じてるのかもわからないし、うん、でファンの期待もあるだろうし、そのファンの期待に応えようとして、うん、押し潰されそうになってるのかもわからないしね、うん、だからまあもう本当に技術的なことっていうのはもういろんなことをやってると思うから、うん、いろんなことを試していると思うんだよね。だけどそれ以上ならないっていうのはやっぱ気持ちの問題もあるかもね。これをこう抜け出すきっかけが何かあるといいですね。もう基本に戻ることだよね。なるほど、うん、だからホームランをせずセンター返しで、うん、そっから量産に入るというね、うん、うん、まあ、俺はそれが一番早いと思うけどね。なるほど、はい、WBC の時のようなね、また活躍を、ね、まあそうだ ねあるきっかけから、うん、期待したいよ ね、はい、うん、で2試合目が今永と小川、3対3の引き分け、はい、うん、ね、ね、延長戦まで行きましたね。そうなんだよ、延長引き分けなんだよね、12回、うん、で山田と村上のホームランが出てて、ヤクルトはそういう時っていうのは絶対勝たなきゃいけないんだけどもさ、うん、あ、やっぱ DeNA もしぶといね、うん、途中交代の柴田が打ったりだとかさ、ね、今永が先制タイムリー打つとかさ、うん、であれか7回には楠本か、うん、が代打でヒットを打つというね、タイムリーを打つという。だからこうヤクルト側からすると主力は抑えてるんだけどさ、うん、やっぱこう、まあ、脇役ってごめんね、うん、脇役って言っちゃ失礼かもわからないけども、そういう人に打たれたり、うん、ね、ピッチャーに打たれてたりだとか、うん、もったいないよこの3点の失点が、うん、うん、だからやっぱそこら辺はきっちりね、向こうこっちも必死だからさ、うん、そういうわけにはいかんのかもわからないけども、もう少し気をつけてほしいなっていう感じはするよね、うん、で8回以降はもう決め手に欠くという、うん、ヤクルトは勝たなきゃいけなかったね、うん、ワンアウト満塁とか、うん、チャンスはありましたよね。異例からね三四球っていうか、うん、そういうのでチャンスもらいながら、打ち取られて点が入らないとかね、うん、もうちょっと考えて並木なんか打ったらちょっと違った結果が出るかなっていうね、まあ、打順の巡りっていうところもヤクルトはちょっと悪かったかなという感じはするけどね、うん、まあ一勝一敗というね、はい、まあ、そういう成績一分けですね。一勝一分けということでね。はい、ということで順風満帆、うん、波乱万丈っていうのは、ね、まあ阪神とか巨人、うん、まあこれは順風にいってるよね。なるほど。でまあ DeNA と広島は、うんうん、まあまあそこそこかなという、まあこう静かな感じですか。さざ波だよね。はい、でやっぱどうしたヤクルト、うん、どうした中日、うん、これは波乱だよね、なかなか、うん、だからもう少しやれるだろうみたいな、うん、ファンはじりじりしてると思うよ ね、今かと今か今かとね、うん、だからヤクルトそんなチームじゃなかっただろうって、まあなかなか選手が揃わないしね、うん、で本当にベストメンバーをまだ1回も組めてないんじゃないかなと思うんだよね。なるほど、うん、だからまあ耐えるにしても、うん、耐えきれなくなるよ、うん、で中日はミスをなくさないとね、勝てないよ。なるほど、ね、少しずつ整っては来てますかね。経験は積んでるかな、うんうん、で、まあ、そんな感じかな。ヤクルトもこう戦力的にも少しずつ戻りつつ、まあ、戻りつつはあるけどね、うんうん、まあ、そこの人たちのこれからの活躍ですか。そうだね、はい、はい、というセ・リーグでした。はい、はい、続きましてパ・リーグです、うん。
ます。はい。はい。はい、パリーグです。パリーグは、楽天、ロッテだけ2試合だったんですかね。そうだね。1試合中止になっちゃいましたね。うん、はい。で、他2カードは3試合あって、はい、日本ハム2勝1敗、はい、ソフトバンクが2勝1敗、はい、で、ロッテが2勝ということで勝ち越しですね。はい。はい、ということで、オリックスと日本ハムから、うん、ね、山岡、竹安、コットン、はい、ね、日本ハムは加藤、北山、鈴木、はい、ね、2試合目の竹安っていうのは、うん、高橋由伸が、山本由伸だ山本由伸が、はい、発熱ということで ね、まあコロナなのか風邪なのか、まあうんね、それこそさっき言った季節の変わり目 ね、ちょっと体調管理が難しいで竹安になってるというね。はい、1試合目から、はい、まあ、加藤、うん、1対0で、ね、日本ハム、はい、加藤が8回94球9安、4安打、うん、ね、0点ということで、はい、ね、で、あとは田中正義、うん、まあ、完封できたと思うんだけど、うん、まあ、新庄監督曰く田中正義に自信をつけさせたかったという。なるほど、ね、うん、まあ、加藤も完封したことがあるからいいだろうみたいなまあでも本人からするとキャリアの中で完封の数が1個減ったというような、まあ、そんな感じも言えるんだけども、はい、まあまあでも分かんないからね、9回投げたら捕まってる可能性もあるし、うん、ね、でも8回この虎の子の1点を取るんだけどもさ、ノーアウト1塁から、うん、アルカンタラがセーフティーバントするんだよね、うん、これある程度予想されたんだよ、うん、やっぱ1点勝負だから、で胸のやっぱこう半信半疑だったんだと思うよ。外国人だからセーフティーとかやらないんじゃないかとか、うん、そういう気持ちが内野安打を生むんだよね、うん、でノーアウトランナー1、2塁になってから万波が見事に最初のバントなんかさ、バットのヘッドがファールゾーンに向いてんだよでもコンってやるからそりゃファールになるわなみたいな、これはできないぞと思ったらやっぱセンスのある子だね、次しっかり決めて送ることに成功、うん、はい、ほんで、次の打者は多分水野だったと思うんだけど、うん、水野が3三振かなんかしてるんだよね。うん、ここでどうするかなと思ったらハンソン選手ですね、代打で持ってくるんだよね、うん、これがね見事にタイムリー打つんだよ。お、初安打、うん、ね、初打点、うん、初安打、それでねこれが初球フォークを持ってきたんだよ、うん、普通外国人ってあれを振っちゃうんだけど、はい、パタッと見たんだよね。お、で次もボール見たんだよ、でカウントを作っといてまっすぐをカチーンって打ち返すの、うん、あ、この選手なかなかやるなと思ってさ自分でカウント作れたから、だからそういう時ってさなんか高揚したりとかなんか高まっちゃってブリブリ行くケースが多いじゃないでも冷静だったなと思ってさ、なるほど、うん、だから非常に良かったなと思ってね、うん、で、あのその使い方も、うん、ここで打てば、うん、ね、ハンソンがやっぱチームの一員となれるとね、使いやすくなるとか、まあ、そういうことも考えたんだと思うんだよね、うんうんうん、まあだから日本ハムはもう快勝だよ、1対0ピッチャーは投げる、ね、うん、やることはやるバントとかね、うん、で代打使ったハンソンが打つとかいう ね、で山岡、ね、オリックスの、うん、まあ、5回まで完璧だったんだよほぼ、はい、でも5回6回から変えるんだよね、うん、なぜかというと6回に失点率がものすごく上がるから、山岡投手、ああ、うん、だから今回も勝てずということでね、うん、ただやっぱ打線が今元気ないからね、オリックスの打線がね、うん、だからまあ勝ちはつかなくても自分の仕事は山岡はしたかなっていうふうに思うね。はい、はい、2試合目、はい、ね、5対3日本ハムの勝ち、うん、ね、まあ吉野が投げてたら分からなかったけども、うん、まあ、発熱で登板回避と、で竹安に、託した、うん、その竹安が2回かな、2回だったと思うんだけど肘の違和感を訴えて降板という、はい、うん、もうアクシデント続きだよね。え、あ、竹安投手は本当そうですね、うん、あのフォアボール3つデッドボール1つっていうね、いやもうね肘に違和感が、うん、やっぱり言いにくかったんだと思うよ、最初からそうだったんでしょうか、可能性もあるよね、うん、だから、まあ、2回にもう、こう我慢できなくなったんだろうね、痛みに、うん、まあ無理をするとね、そうだよね、でもね手術をしたところだと思うから、
だから大事に至らなければいいなと思うよね。いや本当ですね。で、この試合では1番に入った野村、うん、まあ普通だったら本来だったら4番打たすんだけどもさ、うん、4番打たしてダメで1番に入れる、うん、でね途中交代が続いてたんだよ、はい、不甲斐ない打席で、で彼も悔しかったんだろうね、うん、ここで結果を出したよ、うん、2打点という ね、 ね、うん、で万波のホームランとかで突き放していくんだけどもさ、はい、やっぱりこう新庄監督の使い方だな、うん、やっぱ4番お前が4番を打つなっていうふうにキャンプから言ってて、うん、その期待に応えられない、もう随分我慢したよ、でももう途中交代、うん、いや外されるんだから、うん、4番で期待されてた人間が、うん、相当悔しかったと思うよ、うん、だからまあヒーローインタビューでも笑顔なかったけどね、うんうん、あだからまあでも厳しさが日本ハムも生まれてきたなと思ってね、うん、まあ頼もしく選手は成長してるなと思って、ね、みんななんかここいろんなところで活躍してますもん ね、 そうね、うん、で、2連勝した後の3戦目、はい、コットンと鈴木、うん、10対4オリックス、うん、で来日初安打の、セデーニョがタイムリー、まあそういうタイムリーなので3点を先制という、うん、やっとなんか打線がつながりだしたかなというね、うん、まあ、その後森とか西野のタイムリー、はい、まあ、中川のスリーランで、まあ、10点を取るわけだけども、はい、まあやっとね低調だった打線にちょっと明かりが灯ったかなという、それを灯したのがセデーニョ、はい、2安打してるけども、はい、非常に最初の試合も見たけど最初の試合は加藤でね、うん、なんかもう加藤に操られてるという感じがしたんだけどもさ、うん、はい、まあだけどやっぱりこうメジャーも経験しててホームランも打ってるだけに、うん、やっぱこうリズムができてくると野球の、はい、まあ、結構打つかなっていうふうに思うよね、うん、うん、でこの試合鈴木今まで本当に試合をこうね早い回で降りることもたくさんあったんだけど、はい、鈴木がこうゲームを壊さなかったのが、うん、まあ今日は5失点というね、まあちょっと鈴木は誤算だったかなというね、うん、まあ、そんな感じがします。まあ、はい、これをきっかけに打線がねオリックス目覚めればうん、まあいいかなっていう風な試合だったのと、うん、この試合8回に待ってました、うん、ね、日本ハム矢沢初登板 ね、 ね、もういつ投げるのかなっていう話はしてたよな、ね、してたところで投げないのかなっていう話もしていたら、そうそうそう、突如来ましたね、この番の機会が、はい、三者凡退で抑える、うん、最初のバッター希望、うん、ね、一塁ゴロで移籍した広岡、うん、三振、ね、矢沢の生涯の初三振が広岡、ね、巨人からわざわざ移籍して記念に残る三振といって、ね、広岡選手も早速の起用っていう感じだったですね、まあ、ね、まあ、代打だったけどね、はい、で茶の三振という、うん、だから三者凡退に抑えるというのうち2人が三振ということですね。そうそうそう、まあ期待感がね膨らむよね、うん、矢沢はこれからどうやっていくかというね、これは今後はまたこうピッチャーとしての登板の機会っていうのもあるよということですか、ね、まああるよね、まあ、もちろんもちろん、まあまあ二刀流というか、もちろんもちろん、まあということはこういった感じで登板する日はやあとしないしないで、うん、なんだっけ野手として出るわけじゃなくて、そうそう、ピッチャーとして控えるか、控えるか、それとも先発でいくかね、どっちかっていう感じですかね、うん、そうそう、はい、はい、というさ試合でした、はい、でソフトバンクと西武、うん、石川、東浜、藤井、はい、西武は松本、高橋、コーナー、隅田ということでね、うん、まあ、1戦目5対4ソフトバンク、はい、まあ、1、2回で5点取るんだ、はい、やっぱりね甲斐とか今宮が当たってくると強いね、うん、やっぱ甲斐打線から上位打線、まあ、今宮は今2番打ってるんだけどさ、はい、まあ、甲斐から今宮とか、うん、まあ、中村が1番にいてね、でこの試合に近藤が、まあ、ツーランホームランを打つんだけどもね、はい、まあやっぱりこうソフトバンクっていうのはまた畳みかけるときはやっぱこう迫力あるね、うん、うん、でまあ外崎と陽川がホームランなので、うん、まあ、反撃はするんだけどもさ、まあちょっとつながらなかったかなというね、うん、まあ追い
詰めたけどね。そうですね、うん、追い詰めた原因の一つに、まあ、6回にねノーアウトランナー一塁から、うん、川瀬がダブルプレー打つんだけどさ、やっぱベンチのサインも中途半端なんだよね、うん、まあ、エンドラン仕掛けてみたりだとかさ、セーフティーバント仕掛けてみたりだとかさ、いやいや1点もう1点取っときゃさいいじゃないっていう ところを策に溺れて、で結局追い込まれてゲッツーを打つという、うん、あこれ流れが変わるぞと思ってたら、ただ石川は抜群に良かったんだよね、うんうん、ただ8回栗山が出てきた時に先頭バッターで出すんだけど、はい、栗山が出た時点でモイネロ行けばいいのになと思ったら、うん、まあ、そこから攻撃がつながって結局途中からモイネロが出てくるんだよ、うん、で危ないシーンをね、まあ切ってくれたから良かったけどさ、やっぱなんかやってることがちょっと中途半端かなっていう、うん、まあそういうことをちょっと感じたよね、うん、まあ勝ったから良かったけどね、うん、これ逆転されたらタレにならんゲームだったよ、はい、2試合目はね東山対高橋コーナー、はい、1-0 ね、うん、8回途中まで1失点東山はよく投げてるんだけどもさ、はい、やっぱ援護点がもらえない、うん、その援護点がもらえないのは高橋コーナーの好投もあるということでね、うん、その試合で、まあ、1対0で、まあ、殿崎の、ね、タイムリーで1点を挙げて、うん、まあ、逃げ切るんだけどもさ、はい、やっぱりソフトバンク、まあ、若い選手も使う、うん、それはもちろん使わなきゃいけないんだけどもさ、うん、その中で野村という選手がやっぱバントのサインだったと思うんだけどもさ、はい、シフト引いてないのに、うん、バスターをしに行って、うん、わざわざゲッツーを食らうというね、うん、やっぱ接戦の中にやっぱこういうミスがあるとやっぱちょっと痛いなっていうね、流れが変わっちゃうし流れが来ないなっていう感じがしたよね、うん、だからまあこういう、まあ、投手戦の中でやっぱミス、まあ、もちろんその守りのミスとかもさ、うん、あっちゃいけないし、はい、まあ、あったとは言わないけどね、うん、なかったんだけども、はい、やっぱ攻撃の方もやっぱこうミスをしてはやっぱ負けてしまうというね、うん、まあ、そんな感じがしたよねこれはね、うん、だから、はい、東山よく投げたなでもなまあ相性もあるんだろうけどもさ、はい、まあ高橋コーナーも譲らなかったというね、うん、まあ、見事な投手戦だったと思うけどね、はい、はい、で3試合目、はい、藤井と隅田、うん、3対1で、ソフトバンク、はい、ね、まあ隅田、うん、ね、西武投手陣、中軸を抑えてるんだよ、はい、ね、まあ、だけどその回の先制タイムリーだとか、うん、まあ、6回には西満塁から川瀬が、うん、セーフティーバントで追加点取るとか、うん、で中村が内野ゴロの間で内野ゴロ打ってその間に1点取るとか、やっぱこう味があるんだよね、うん、でアイデアもいいしさ、やっぱ打てないと思ったら何が何でも何をしてでも取るとかいうようなね、うん、まあ、そういう執念がやっぱソフトバンクには感じられるし、うん、まあ、藤井も良かったけどもね、うんうん、なんて言うんだろう、まあ、アイデア勝利だなっていうような感じがするよね、うん、あと隅田投手ちょっと四死球が多かったですか ね、 そうなんだね、全部3つずつで6つということで ね、 そうだね、でやっぱりね勝てるピッチャーってフォアボール出してないしさ、うん、でフォアボール出して勝てるのは今ぐらいかなと思うよね、セーブの、うん、やっぱ隅田もやっぱ地元、うん、九州に帰って、うん、凱旋登板だったから、はい、ちょっと力んだかなっていうような感じもするけどもね、うん、まあ勝てないね隅田がね、なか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 ね、はい、うん、またこれもねあるきっかけから勝ちがつながっていくといいですけどね、まあそうだね、うん、はい、最後、はい、ね、楽天対ロッテ、はい、則本滝中、うん、ロッテは西野岩下、はい、ね、1試合目6対1、はい、ね、西野が完投、うん、まあテンポよく変化球もいいということで、ね、まあ、緩急のつけ方は抜群だし、うん、やっぱ何よりもテンポがいいから野手は守ってて守りやすいよね、うん、うん、で則本も同点に追いついてくれるんだよ、則本も頑張ってたんだけどさ、はい、まあ、1対1に同点追いついてもらった次の回、うん、まあ、6回にさ連続四球から、まあ、4点を取られるというね、うん、あちょっともったいないフォアボールだったかなというね、うん、まあ、西野を見てるとやっぱテンポもいいしなかなか点を取られない
ね、点を取るのは難しいと思うとさ、うん、やっぱり則本も力むんだろうな。なるほど。まあ、そんなことが感じられたけどもさ、うん、まあ、この中でその4点の中にベテランの角中のタイムリーが入ってるんだけど、うん、やっぱベテランがこうやって仕事をしてくれるとさ、最近のロッテっていうのは若手しか名前が出てこなかったけど、うん、やっぱベテランがまだね、あの角中みたいな技術のあるやつがいるっていうことはさ、なんか厚みがすごく増した感じがするんだよね。増す感じがするんだよね、うんうんうん、だから角中っていうのは先発で出る機会が少なくても、うん、やっぱ執念があるバッターだから、うん、代打にいるっていうことがすごく嫌な感じがするよね。相手からすると不気味な感じがするよね、うんうん、で先発で使われた時にこういう結果を出しておくっていうのはすごくやっぱ大事なことだよね。うん、でこの試合の中で 1,2、うん、番に使われた池田と友杉、はい、いいねこの2人はこれがまた若手のね、若手のまあこれまた若手に戻るけどさいや勢いがあるよやっぱ、うん、だからやっぱ素敵だなっていうふうに思うのと、はい、やっぱこう藤原友杉、うん、ね、うん、こう組ましてもいいし、うん、池田藤原でもいいし、うん、ね、非常になんかこう選手が余ってきてるなと思うよね。なんかいつの間にか、いつの間にか、はい、ね、はい、最後、ね、あ、そしてこ の,、はい、この試合で勝った西野投手5勝目、ね、あ、そうだよね、え、リーグトップですね。両リーグでトップだね。まあ5勝っていうのが多分がそうかもしれない、ね、そうだね、6勝してるのがいないからね、はい、あ、5勝もうあと半分で10勝だからさ、うん、いや頑張れという早い早い早い、早いうちに ね, ね、5勝目を挙げた、ね、で西野の時にはやっぱ援護点あるんだよね、うん、まあ、テンポが良かったりとかするんだろうね、はい、だからやっぱこう打席に向かいやすいよ、はい、うん、あ、セ・リーグは阪神の大竹投手が5勝を挙げてます ね, そうね、大竹もパ・リーグ出身だから ね,、うん、ね、まあすごいよ ね, ね。で最後滝中対、岩下、はい、ね、6対4で、ロッテ、うん、ね、ポランコ佐藤のホームラン、はい、6回には岡のタイムリーなどで4点を挙げると一気にね勝負を決めにかかるんだけども、はい、この試合でさやっぱゲームをちゃんと作ってくれたのが、うん、広畑、うん、ね、まあ、3回を投げて1失点プロ入り初勝利ということで、はい、また出てきたぞみたいな、ね、うん、だからよくねあのゲームを作ってくれたと思うし、はい、あのプロ入り初勝利、うん、おめでとうございます。おめでとうございます。ね、はい、うん、だから、まあ、こういうピッチャーもロッテは出てくるというね。ロッテはね、なんか今年ピッチャー陣がこうちょっと違った、まあいいよね、感じでね、うん、やっぱり吉井監督がピッチャーだけにね、うん、まあ、そういうこともね、あ、非常にいいよね、はい、ピッチャー陣の整備が、ね、うん、でこの試合滝中、うん、あ、前の試合だとかその前とかものすごく良かったんだよ、うんうんうん、まあ、緩急を使えてね、うんうんうん、良かったんだけどもさ、5回3分の17安打、まあ、3四球、はい、4失点というかね、はい、その前の試合とかあんまりフォアボールを出さなかったんだけどもさ、うん、だからやっぱりフォアボールとかねそういう無駄なことをするとやっぱこう勝てないという、やっぱりちょっとピッチャーにとって四死球はかなりの最近左右しますね、うん、よく言われてるのはテレビの中で、うん、あの投手の四球は野手のエラーだと一緒って言うけ ど, どうこれはちょっと違うと思うんだけどね、まあこれはまた改めて説明するけどもまあそういう3連戦、まあ、5月19日から21日のね、はい、結果でした、はい、予想外の出来事にですよ、まあ、予想外と言ったらちょっと失礼だけども、まあ、あの期待以上の頑張ってるよっていうことですよね、うん、ね、あとどこだ、あとはあれですかね、ロッテだな、ロッテもそうですし、オリックス の, あの山本投手は予想外の、予想外な、ね、で2番手というかその代わりに投げた竹安もね、ちょっとね、ちょっと心配ですよね、心配だな、うん、だからちょっといろいろ予想外の出来事、そうだね、いうようなことですか、が多いな、うんうん、勝てるピッチャーが勝てないし、うん、ね、まあプロ入り初勝利とかね、うん、つないでそういうピッチャーもいるけども、はい、まああんまり翻弄されないようにね、はい、予想外の出来事にしとかないと困るよっていうことだよね、うん、はい、はい、
まあそういう3連戦でした、うん、まあ、1日空いて、うん、また次から3連戦あるけども、はい、ね、あの頑張ってほしいと思います、ね、なんかだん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 交流戦が近づいてきたんで、うん、ちょっと楽しみに な,、ね、なってきたな、ね、ワクワクになってきたなと思って ね、はい、ね、交流戦は5月の30日からね、はい、始まりますので、はいはい、ね、こういう結果でした、はい、はい。